あんたが相手してくれんのか？いやー、君にはぴったりの相手を用意しているよ。こいつは。生きていたのか？いやー、あくまで僕が作り出しただけだよ。エナジーソウルにおいて冥界で彼の右に出る者はいないだろう。僕も含めて最強格の能力者は見たことあるでしょ。あのおじいちゃんは操作系で最強だしね。こっちは放出系最強。そんな相手と修行できるなんてとても理想的だと思わない？一度は協力して勝てたけど、今度は君一人で勝てるかな？面白いじゃん。